チャンネル登録、お願いします。こんにちは、伊藤マリーナです。いろいろなニュースから、私の気になったことをピックアップして、その中で、ネット上で見つけた、いいなって思える意見を、まとめてみました。今回は、IMF が突きつけた、韓国の将来、出生者数よりも希望者数、についてです。伊藤家の冷凍庫問題では、パパの小型冷凍庫は妹マリンに実効支配されているので、本家、冷蔵庫の方の冷凍庫の利用をママと協定を結んでやっていこうとしているマリナです。韓国経済研究院、韓国の経済政策不安定性、主要20カ国中2番目に高い、という記事タイトルは中央日報4月14日のもの。この5年間に、韓国の経済政策の不安定性が、主要20カ国で2番目に高く、企業の成長と、投資に否定的な影響を及ぼしているという、分析が出された。韓国経済研究院は12日、2016年から、昨年までの主要20カ国の、経済政策不確実性指数の変動幅をもとに、経済政策の不安定性を測定した結果、このように現れたと明らかにした。記事内容は、韓国経済研究院によると、経済政策不安定性が最も高い4カ国は英国、韓国、ブラジル、アイルランドとなった。このうち英国とアイルランドは、英国の欧州連合、EU 離脱交渉により、不安定性が高くなり、ブラジルは、ルセフ大統領弾劾と、新型コロナウイルスにより、政治的、社会的混乱が大きかったためと分析された。韓国の経済政策不安定性価格は 43.7 で、主要競争国であるドイツの 33.8、日本の 33.7、中国の 28.9、アメリカの 28.9 より高く、フランスの 22.2 の2倍水準だった。また、2006年から昨年まで5年単位で経済政策の不安定性を測定した結果、20カ国のうち不安定性が持続的に上昇した国は、韓国とスペインだけだった。韓国経済研究院によると、経済政策の不安定性が高まれば、株価上昇率と、経済成長率が下落し、設備投資が減少することが明らかになった。だいぶ自虐的になってきました。同日、ワウコリアの記事タイトルはこれ。IMF が韓国に警告。高齢化により、負債の負担が爆発するかも。国際通貨基金 IMF は、韓国政府の負債負担が、高齢化により爆発する可能性がある、という懸念を伝えた。新型コロナウイルス感染症事態への対応のために、財政余力を使用することは妥当であるが、未来の世代の負担として、戻ってくるという指摘である。国際通貨基金 IMF から、あんたらの将来はやばいよって、以前、韓国が経済的な要因で、国が消滅するのでは、という動画を作ったことがあります。その場合、韓国民はどこに行くのか、北朝鮮か、日本に逃げてくるのはやめてくれって、話も出しました。でも、今回は逃げてくる連中もいなくなるんじゃないかって話ですね。13日、米ブルームバーグ通信によると、IMF アジア太平洋局のアンドレアス・バウアー副局長兼韓国ミッション団長は、韓国は新型コロナ事態の支出による負債増加を耐えることはできるが、人口が急激に減少することで負債の負担が爆発しないよう、今後の支出計画を綿密に検討するべきだ、と語った。去る6日、IMF は、世界経済展望報告書を発表し、韓国の今年の成長率の見通しを、1月の予測値、3.1% から 3.6% へと上向き修正した。バウアー副局長は、しっかりした製造業と良質の労働力など、韓国の強力なファンダメンタルが、当分の間、負債に耐えることができるだろう、と語った。ただ、人口減少による老齢化が急速に進んでいるため、これからが問題だ、と指摘した。実際、昨年韓国では、初めて死亡者数が出生者数を上回り、
2050年までに人口全体の 40% ほどが65歳以上になるという見通しが出されている。死亡者数が出生者数を上回る。これは種の存亡の危機ですな。4月8日の中央日報も IMF 韓国の国家債務比率 48.7 から 69.7% 急増警告として危機感を煽ってはいるものの、コロナのせいにしているのみでした。中央日報さんは必死にコロナのせいにしようという感じですかね。それが今度は人口問題にも触れられ、将来を危ぶまれているという警告を追加でされたっていうわけです。しかし韓国におけるしっかりした製造業と良質の労働力とはどんなものなんでしょう。ストライキばっかりやってる組合のことかな。詐欺みたいなことをやってる団体や協会で働いてる連中かな。水曜だけとか。経済政策不安定性が最も高い国の仲間によその国の名前を並べ立てて順位を出すのだけど、よその国の理由はちゃんとしてるよね。韓国もちゃんとした理由があるけど、自尊心が高く昔からの量販癖が続く財閥問題といい、それへの反発心ばかりのお国柄上、なかなか修正は難しいし、国民の数が減る一方では厳しすぎるよね。日本にいる同胞の回収や北との統一、いろいろ考えてみてはどうでしょうかね。ヤフコメの素敵コメントをいくつかご紹介。もう何回も警告されてきたのに、未だ改善せずに他力本願を繰り返している韓国だけど、財政危機は一度目からずっと続いているのは否定することができないし、最大の協力国だった日本からも、そっと向かれ、二度目の破綻は明日かもしれないという状態になっているよね。本当に、救いようがないとは、韓国のことだと心底思う。そんな韓国は今、日本にどんな態度を見せているかと考えると、私たちが様々なことで支援とも言いたくないけど、してきたことが、どれだけ無駄なことだったかを痛感せずにはいられないね。韓国という国は日本が関わりを持つ相手として値しないと判断し、付き合うことをやめるのが一番正しい選択だろう。加工貿易による輸出入で成り立っている国なのだから、他国、特に先進主要国の経済が良くなければ、影響も受けるでしょうよ。GDP の 40 から 45% だっけ？人口5000万人なのに、すでに高齢化や少子化の加速が始まり、経済難が続いているのだから、内需は期待できないですね。だから今は中国に頼るしかないって話ですね。でも中国が倒れたらどうするのですか？要するに根本的な解決策を考えないとダメってことです。無駄な抵抗だろう。2020年の日本の出生率 1.36 ですら、絶望的なのに、韓国は 0.84 である。手の施しようがない。残された手段は、早期に南北統一を実現させ、国全体を貧困化させることで出生率を上げるしかない。ムンさん、頑張れ。そもそも、韓国って主要国なの？主要20カ国とか、そういう、いちいち言い切った言い方なんとかなりませんか？これは IMF が二度は助けないって宣言ですね。日本も絶対に通貨スワップなどは結ばないから、高利貸しの中国に借りてあり地獄に落ちていくのでしょう。日本は絶対通貨スワップをしてはいけない。韓国の政権が変わっても、二度と通貨スワップは締結してはならない。保守の後押しなんて考えたら、絶対足元救われる。朴槿恵政権時の対応を思い出せ。パートナーから隣国に格下げされた日本としては、もはや静観しかないのです。では、さいなら、さいなら、さいなら。本マグロも絶滅危惧種なんだそうです。知ってましたか？もちろん、野生のです。そして絶滅危惧種をレッドリストに載せているのです。別な意味のレッドリストもこの世の中にはありますね。寿司ネタは、赤身より白身の魚が好きなマリナでした。皆さん、いろいろなご意見がありますよね。ご視聴ありがとうございました。伊藤マリナでした。また、お会いできるのを、楽しみにしています。
チャンネル登録、お願いします。メンバーシップ、マリナ支援お願いします。